この度葛飾区議会議員に立候補いたしました高橋純也と申します。テレビ改革党は NHK の無料化を目指しております。クランブル放送の実現、公共放送を残すべきというのであれば、国営化、NHK の国営化にしてもいいと思います。あと私が実現したい条例案としましては、個別訪問、 NHK の個別訪問の原則禁止です。個別訪問の禁止が普及には難しいのであれば、年間の訪問回数の制限を実施したいと思います。まあ、年間2回ですとか3回ですとか、 NHK が自宅を訪問してもいい回数に制限を設けるべきと考えています。訪問販売で売られているものなんてろくなものがないと思うからです。訪問販売で売られているものに代表的なのは、まあ、昔問題になった羽布団ですとか、高額なウォーターサーバーですとか、いろいろいらないものを そこら辺では売れないものを高額で売りつけるのが関の山だと思っています。本当に良いものであれば自分でお店に行って買いに行くんですよ。人置き物はわざわざ家まで押しかけて、その人のプライベートな時間を割いて、実際それって迷惑だと考えております。私の個人的な経験ですが、新聞の販売員が来た時に契約したくないのに、何度も何回も毎週押しかけてきて、何度も契約を迫って来られるとですね、やっぱり根負けして契約してしまうことがあった。もう何十分も粘られる販売員が相手ですと、こちらもちょっと疲れてきてですね、やっぱり契約しちゃう人って多いと思うんですよ。こういうのを、まあ、帰った後もですね、まあ、自分の意思の弱さというか、まあ、断りきれなかったことに自己嫌悪ですとか落ち込んだりしました。まあ、実際迷惑に思っている人は多いと思うわけです。 NHK にしてもですね、女性ですとか特に何回も同じ人が家に押しかけて契約してくれと迫ってきたら、やっぱりちょっと怖くなってきてですね、もうめんどくさいし契約しようっていう風に考えてしまう人も多いと思うんです。なので、まあ、実際この迷惑な個別訪問をですね、葛飾区では禁止すべきと考えております。せめて年間の訪問回数を制限すべきと思っております。まあ、公共放送、公共機関を受賞する NHK がですね、公共機関なのに世間に迷惑をかけていいんでしょうか。公共放送を辞任するんであれば、個別訪問して契約を迫る前にもっと放送の内容を良くして、受信料を自ら進んで納めてもらえるような内容にするべきだと考えます。個別訪問をしてですね、無理やり受信料を徴収する、圧力をかけて徴収する反社会団体とやってることは変わらないと思います。葛飾区では個別訪問は禁止すべきと考えております。まあ、NHK はですね、半官半民でです、受信料の
受信料を反強制的に徴収したりですね、法人税を免除されたりとかしてる一方で、先ほど楠澤さんからも説明がありましたが、一般のサラリーマンや公務員とはかけ離れた高額な給料を一般の国民から集めた受信料で賄っております。平均1800万なんて一般国民の何倍なんでしょうか。いくらなんでもやりすぎと考えます。私は葛飾区議会議員に当選させていただくことができましたら、新たな条例のいろいろ考え提案し実現に努力していきたいと思っております。